モニター開催で50代賞モニター専門家モニケンです。今回レビューさせていただくゲーミングモニターはこちら、レギオン R25i30。 レギオンはちょくちょくモニケンでもレビューしてるんですけど、レノボのゲーミングブランドですね。頑張れっていう感じのレギオンだ。スペック的にはエントリーモデルで、割とマルチに使えるフル HD の万能モニターって感じ。がっつり超美麗画質とか、最強リフレッシュレートで FPS で天下を取るぜみたいなゲーミングモニターではないんですが、ゲーミング PC を買って1台目に買うゲーミングモニターや、プレイステーション5用にテレビからゲーミングモニターに進化させたい、そんな人にぴったりなモニターなので、ぜひそういった人はね、動画を最後まで見ていってください。そして今回は、というか今回もなんですが、レノボさんからね、この動画を見ている人限定のクーポンをいただきましたので、ぜひ購入の際はご利用ください。それでは開封動画からいくぞ。それでは開封していきましょう。このモニターはね、この価格帯のモニターにしては珍しく、こうやってね、横に開けれるんですよね。これ地味にありがたい。開けやすいです、めっちゃ。結構ね、発泡スチロールを取り出すパターンとか多いんですけど、若干めんどくさいですからね。楽なのはいいこと。で、まずは紙類。この大きい紙にはね、組み立て方とか接続方法が図解でわかりやすく書いてます。まあ、僕の動画見てれば大体わかると思いますけど、一応こういうのもありますよってことで。で、こちらは電源ケーブル。内蔵型電源みたいですね。ディスプレイポートケーブル。この大きいのがスタンド。レギオンのスタンド、わかりやすいですね。もうこれ見ただけでレギオンのモニターなのわかる。このね、メッシュ状の穴の開いた台座。これがレギオン。そして、こちらはスタンド。結構重たいんで、落とさないように注意してください。で、下の段にモニター本体と、モニター背面のここのへこみ、このへこみに台座を取り付けていきます。あ、スタンドですね、スタンド。すいません、さっきまで気づいてなかったんですけど、まさかのネジ止めでした。スタンドの取り付けはネジ止めみたいですね。ちょっとやりにくいな。で、ネジ止めの際はやっぱりね、手回しだとさすがにめんどくさいんで、手回しで軽く仮止めしちゃって、ちょっと手元見にくいんですけど、まあ今ね、手回しでネジ仮止めしてます。たっと仮止めして電動ドライバーでウィーンとね、いっちゃうのが早いですね。やっぱり電動ドライバー持ってないっていう人はマジで買ってください。これ1台で各家電のね、組み立てやすさが世界変わります。で、電動ドライバーのレビューみたいになっちゃいましたけど、スタンドが固定できたので、そのまま台座をはめて、台座のネジは手回しでいけるんで、さっと回してあげて、はい、これでモニターの組み立ては完了。ネジ止めなのがちょっとめんどくさかったですけど、まあそれ以外は別にしんどくないかな。電動ドライバーがあれば全然楽勝だと思います。というわけで、パソコンとつなげた状態がこちら。モニターサイズは 24.5 インチ。FPS ゲームとか、あとはロルみたいなね、モバジャンルの競技性の高いゲームと相性のいいサイズですね。画面全体がデスクに座った時に視界に収まりやすいので、マップとかね、キルログみたいな、そういった情報を見逃しにくいサイズです。具体的なサイズですが、まず横幅が 55.6 センチ、そして高さなんですが、可変で一番高い位置だと約 49.6 センチ、で、一番下まで下げると、よいしょ。もうめちゃめちゃ下まで下がりますね。指2、3本分ぐらいしか隙間ないです。で、一番下まで下げた時の高さが約 35.8 センチ。ちなみに、一番下の場合、デスクとモニターとの隙間は約3センチしかありません。めちゃめちゃ下まで下げれるから、自分のね、目線の高さに合わせやすい構造になってますね。デザイン面としては、全体的にマットなブラックで、角っこにね、レギオンのロゴがあるぐらい。このシールはね、剥がすことができます。台座に関しては開封でも触れたんですけど、レギオンモニター独特の穴ぼこのメッシュ型ですね。デザインはいいと思うし、結構安定してるんですが、掃除をサボる人は隙間にホコリや食べかすが入ってたりすることがあるので、注意かもしれません。背面はこんな感じのマットなブラックカラー。
左下にスティック型ボタンやショートカットキー、電源ボタンなどがあり、左上と右側にレノボとレギオンのロゴがあります。 100mm×100mm のベサマウンド対応なので、モニターアームも使用可能。スタンドの下部分の青い穴にはケーブルを通してまとめることができます。モニタースペックは解像度 1920×1080 のフル HD 解像度、リフレッシュレート 165Hz、 オーバークロック時は 180Hz まで出せるんですが、30分で自動でオフになります。 Why Japanese people? 正直レギオンのこのオーバークロック機能に関してはマジで意味ないと思ってます。30分だと FPS ゲームの1試合持つかすら怪しいラインですからね。 Apex ならギリ持つけど、 Valorant とかちょっと試合が接戦になったら全然オーバーしちゃう。仮に30分で1試合終わるゲームでも、2戦目に行くときにまたオーバークロックの設定をしなきゃならないのはめんどくさすぎますし、初めから使わなくていいと思います。 165Hz と 180Hz の差は体感でわかるほどではないので、そんなに問題ないとは思うんですけど、 180Hz 出せると思って買うとちょっと残念な気持ちになるかも。応答速度は G2G で 1ms。応答速度っていうのはモニターの色の変化の速さで、速ければ速いほど動きの速い敵でもブレずに見やすくなります。今映してる映像って実際にこのモニターで Apex をやってるところなんですが、残像感も別に問題ないですね。しっかり敵が視認しやすいです。まあレギオンって上位モデルが過去のバロラントの大会 VCT2022 で使われてたりもするメーカーなので、この辺は結構しっかりしてます。そしてモニターのパネルは IPS パネル。最近のモニターはだいたい IPS パネルになってきましたね。高価なモニターだと有機 EL を使っていたり、湾曲モニターには VA パネルが使われてたりしますが、色味が綺麗で視野角も広い IPS パネルが一番使われてる頻度は多いかな。一昔前ならいざ知らず、今は技術の進歩で IPS パネルでも応答速度が速くなりましたからね。科学の力ってすげえ。 IPS パネルなので視野角は上下左右178度と広いです。視野角が狭いと真正面以外から見た時の色味が白っぽくなったりするんですけど、そんなに大きく変わりませんね。将来的にサブモニターにするってなっても視野角が広いので使いやすいです。そしてモニターが出せる色の範囲である色域は sRGB カバー率 99%、DCI-P3 カバー率 90%。 sRGB99% はまあこの価格帯のね、一般的なモニターなら十分な色域の広さです。実際今見てもらってるように色味は普通に綺麗です。スペックとかサイズ的に FPS ゲームメインの人が購入するゲーミングモニターだと思いますが、グラフィックの綺麗なオープンワールドゲームとか RPG とか、そういったゲームも普通に綺麗な映像を楽しめます。ただもちろんグラフィック重視のゲームは高解像度の 4K や WQHD のモニターや HDR 性能の高いモニターの方が綺麗に映像を映し出せるので、このモニターは FPS ゲームメインでもたまに他のゲームもやるみたいな人におすすめですね。モニターの角度調整機能は結構ね、性能が良くて、まず上方向に傾けると22度でこんな感じ、下方向に傾けると5度でこんな感じ、そして左右のスイベルは両方の角度に30度ずつ傾けることができます。さらにさらにもちろんね、回転機能もついてるので、あと今ケーブルがね抜けちゃって真っ暗になっちゃいましたけど、モニターを縦方向に傾けることも可能です。しかもね、片方じゃなくて左右どっちでも OK。 ただ今みたいにね、傾けるときはケーブルの長さには注意しましょう。ケーブルがねちょっと突っ張っちゃってこんな風に抜けちゃうことがあります。モニターの角度調整機能は高さ調整機能も含めてかなりね性能高いので、台座のデザインが好みならこのまま使っても全然いいと思います。入力端子は左から HDMI 2.1 が2つ、ディスプレイポート 1.4 が1つ、 3.5mm のオーディオ出力が1つ、 USB ハブとかはないシンプルな端子構成です。
HDMI が2つ付いてるので端子が足りなくなるようなことはなさそう。あとこのモニターには 3W×2 のスピーカーが付いてます。音質はこんな感じ。3W×2 なのでそこそこ音量も出ますし、音質もまあモニター搭載のスピーカーとしてはまあ聞けるレベルだと思います。ただやっぱりね、2000円くらいの外付けスピーカーにも負けるレベルの音質なので、一応音が出るくらいの認識でいた方がいいですね。モニターのメニュー機能はモニター背面のスティック型ボタンを押し込んで起動します。で順番に見ていくんですが、最初にゲームモードっていうのがあって、これがいわゆる画面プリセットですね。今が標準、FPS1、FPS2、レース、RTS、で、ゲーム1、ゲーム2って感じです。細かい設定をするのがめんどくさいっていう人でも、ゲームジャンルごとに画面プリセットを変更するだけでも結構見える映像が変わるんでね、ぜひやってみてください。続いてその他の機能も見ていくと、オーバードライブは応答速度の高速化機能。一番上のレベル4まで上げると実質 G2G1ms まで上がりますが、レベル4まで上げるとちょっと逆残像を感じるので、レベル3かレベル2にするのがおすすめかな。で MPRT はいわゆる黒挿入機能。フレームとフレームの間に真っ黒のフレームを挟み込むことで映像の残像感を劇的に軽減します。ただオンにするとこんな感じでね、画面が少しの間ブラックアウトして画面の輝度が落ちます。あといじれなくなる項目も増えますね。この機能に関しては実際にオンにして FPS ゲームで使ってみて自分に合うかどうか確かめてみるのがおすすめ。アダプティブシンクはいわゆるフリーシンク、映像の破綻とかズレを防いでくれる機能ですね。リフレッシュレートは画面内の四隅のどこかに現在のリフレッシュレートを表示することができます。でオーバークロックは、まあ、リフレッシュレートの時にも話したようにオンにすると応答速度を 180Hz にすることができますが、30分でオーバークロックが終わるので正直使い道があまりないです。続いて画質設定、輝度調整とコントラストの調整で、 DCR っていう機能はコントラストの自動調整機能ですね。画面に表示されるコンテンツに合わせて自動でコントラストを調整してくれます。で HDR は HDR 用の画面プリセットで、ダークブーストは黒の深み、暗いところをより暗くというか、まあ、コントラストの陰影を強めてくれる機能ですね。でシャープネスは映像の輪郭を強調してくれる機能ですね。ちょっと上げてあげた方が FPS ゲームとかでは敵が見やすい気がします。あとは特にいじるところはないかな。多分最初この言語のところが英語になってると思うので日本語に変更してあげましょう。あとは音量がモニターのデフォルトの内蔵スピーカーの音量で、 LED インジケーターは分かりますかね、このこのモニター右下の電源インジケーターをつけるかどうか、まあ、これ正直邪魔なのでオフでいいと思います。メニュー機能はこんな感じですね。そしてこのモニターの気になるお値段ですが、税込みなんと 24,479 円。今回もね、限定クーポンいただいたんですけど、なんかね、すでにセールになってました。いや、なんでやねん。一応クーポン概要欄に書いておくんですけど、値下げして24,200 円になるクーポンっていうことなので、実質お安くなるのは279円です。誤差。マックの L サイズのフライドポテトをクーポン使って1個分くらいね、お買い得になります。まあスタンド性能もめちゃめちゃ高いですし超安いっていうわけではないんですが、比較的安い部類なのでお買い得ではあると思います。割と妥当な価格設定ですかね。ちなみに27インチサイズの R27i30 も限定クーポンをいただいてまして、こちらは通常 32,800 円が 29,700 円と 3,700 円お安くなります。こっちは結構安くなるので27インチが欲しいっていう人はチャンス。概要欄に製品リンクとクーポンコードを貼っておきます。最後にゲームプレイ、いつも通り Apex Legends をプレイしていましたが、まあ普通に違和感なし。今までもレギオンのゲーミングモニター何台もレビューしてきましたが、パネルやリフレッシュレートの違いはあれどどれも品質はしっかりしてましたからね。
MPRT のクロ挿入機能もこの区画のクロ挿入としては効果を実感できるレベルの性能ですし、輝度の落ち方も許容範囲内だと思います。明るい部屋でも使えるレベルですね。ただ暗いシーンが多いゲームやマップでは輝度が落ちる分見にくい場合もあるので注意が必要になります。具体的にはタルコフとかコットの室内マップとかですかね。オーバークロック機能も試しましたが30分の限定解除なら正直使わなくていいかな。30分ごとにモニターの設定をいじって 100Hz にするくらいなら 165Hz でも十分映像は滑らかに映るので 165Hz のままでプレイしていいと思います。オーバークロックの制限時間は絶対いらないと思いますね。あとサイバーパンク2077も動かしてみました。グラフィックの綺麗なゲームですがフル HD としては十分美しく出力できてます。モニターのサイズ的には FPS ゲーム向けなのでグラ重視のゲームなら WQHD の27インチとか 4K の32インチとかそういったゲーミングモニターを選んだ方がもちろん綺麗に映りますが FPS ゲームをメインで遊ぶ人がたまに遊ぶくらいなら気にならないと思います。まあ WQHD とか 4K で 100Hz のモニターは3万円以下ではほぼほぼ買えないのでFPS ゲームメインなら2万5000円以下で買えるレギオン R25i30 はありな選択肢だと思いますね。というわけでレギオン R25i30 についてレビューさせていただきました。スタンド性能は高いしそこそこのスピーカーを内蔵、スペックはフル HD165Hz で FPS ゲーマー向けの 24.5 インチサイズ、 FPS ゲーマーで他のデバイスをなるべくつなげたくない1台で完結させたいっていう人には十分選択肢に入ると思います。価格も2万5000円弱と妥当なお値段、めちゃめちゃ安いわけじゃないけどちょい安くらいでコスパ良しって感じかな。フル HD のモニターで1台で何でもできるモニターが欲しい方検討してみてはいかがでしょうか。概要欄に製品リンクと限定クーポンを貼っておきます。そんな感じで動画をご覧いただきます。最後にこの動画が良かったな、参考になったなと思った方はチャンネル登録・高評価よろしくお願いいたします。それでは次の動画でお会いしましょう。 See you!